こんにちは。テレメディカの藤木です。今日は HYPAX の肺音症例について説明させていただきます。2症例ほど取り上げます。1つは正常肺音、もう1つは水泡音の症例。この2症例を取り上げて使い方を紹介させていただきます。画面に表示していますのは正常肺音の症例。上段に聴診器アイコンを操作する全局部イラストが表示されています。ここで聴診をします。下に表示しているスライド、これは横スクロールができるようになっています。で、ここのその色がついたエリアがありますが、ここの位置で聴診をします。頸部の気管呼吸音、それから気管分岐部の気管支呼吸音、緑のエリアは肺胞呼吸音になります。シェーマが出ておりますけれども、ピンク色の部分は気管呼吸音ですが、この角度が急で、こちらに比べて急で、色が濃い、しかも太いということで、この急で濃くて太いということで、それで呼吸音の強さを表しているシェーマになります。気管支領域、気管支呼吸音は、これよりも少し弱い、色が淡くて角度が低い。肺胞呼吸音についてはさらに優しくなっております。しかも角度が緩いと。吸気で聞こえて呼気では音がほとんど聞こえない肺胞呼吸音は、呼気の部分は色を抜いて表現をしております。ちょっと音を聞いてみます。気管呼吸音、気管支呼吸音。肺胞呼吸音。このような形で部位によって音が違う。それを画面上のアイコン操作で聴診をするというふうなものが、このコンテンツの特徴になります。背部も同様に聴診ができます。このぐるぐる矢印を押しますと前胸部と背部が切り替わります。今、気管呼吸音、気管支呼吸音、肺胞、聞きましたけれども、吸気から始まって吸気、呼気の順番にしておりますが、途中から聞くと吸気と呼気がなかなか分かりづらいということがあります。そのために、この下の方にですね、吸気と呼気のアニメーションを入れております。ちょっと再生してみます。これは気管呼吸音の音です。吸気、呼気。呼気の方が強いですね。このように音を下の方を聞いて上の前胸部で聴診をするということで、吸気と呼気を聞き分けることが少し優しくなるというふうに思います。気管支呼吸音も同様です。このような形で気管呼吸音、気管支呼吸音、肺胞呼吸音、それぞれ吸気と呼気をこのアニメーションで確認をしながら音を聞くと。もう一つ機能がありまして、今、心臓のアイコンがグレー反転しておりますが、これをクリックしますと、心音がオンになります。この状態で聴診しますと、心臓の心音が聞こえるエリアでは、心音と肺音が両方聞こえる。例えば、大動脈弁部位に持ってきますと、肺動脈弁部位。三線弁部位。肺胞呼吸音が
新鮮部で聞きます。心音があると聞き取りづらい場合には心音をオフにして肺音だけ、両方聞く場合には両方オンにすると。それからこちらを押すと前胸部背部がこう切り替わりまして、背部の聴診ができるようになります。背部の聴診についてはこちらですね、このエリアで聴診をします。こんな感じです。続いて、水泡音、コースクラックルの症例を聞いてみます。先ほどと違う部分はですね、このスライドを見ますと、バッテン印がついています。前胸部の右中下ハイヤーでバッテン印、ここの部分に異常音があるというふうなマークになります。右の中華ハイヤーで、コースクラックルを聴取します。このような形で、症例を選んで、聴診の学習を進めていただければと思います。この iPAX につきまして、ご興味をお持ちいただけるようでしたら、ぜひテレメディカまで